北欧比較北欧5カ国比較というわけで、はい、早口言葉が言えた真帆ちゃんです北欧5カ国比較今日はやってみたいと思います、はい、私たちはまあスウェーデンに住んでるので、まあ、スウェーデンのことをね話すことがどうしても多いんだけれども、うん、まあその北欧っていうことで今日はその比較をやってみたいと思います。でまずどういう国があるのっていうこととか、あと似てるところ違うところ、うん、それぞれの国を知るキーワードみたいなのも取り上げてみたいなっていうふうに思っています。最後までお付き合いくださいじゃあ北欧とは5カ国ってさっき話したんですけど、まあ、スウェーデン、デンマーク、ノルウェー、フィンランド、アイスランドと、うん、グリーンランド？あ、そっか、デンマーク領。そう、ちょ、デンマーク領なんでね、トランプが買いたがってたやつ。そうですね。だから一部に入るってことですよね。そうですね。まあ、それを入れたり入れなかったりとか、あとはそのフェロー諸島とか、うんうん、あと、バルト三国も入るとか入らないとか言ったりするんだけど、うん、今日はその5カ国を取り上げて、比較してみたいと思います。じゃあ、まず似てるところ、うん。うん。これは基本的にほとんど似てるんだよね。します。国旗がほぼ一緒。確かに。並べられると私どれがどれだかわかんない。結構スウェーデンが一時期、スカンジナビア諸島を全部侵略っていうか、植民地化してた時があったから、うんうんうん、まあ、一つの国だったこともある、うん、歴史的には。人口が少ないこともあって、うんうんうん、そのスカンジナビアで仕事をすることも多かったりして、みんなこう、バイリンガル。そう。英語上手ですよね。なんか他のヨーロッパの国とかアメリカに比べたらやっぱりシャイで優しい人が多いと思うんだよね、うん、どこの国も。あとパーソナルスペースも結構大事な人たち。うん、あと政治がクリーンだし、福祉が進んでる、うんうん。幸福度ランキングの上位を常に占めているみたいな。うんうん、税金が高い。そうね。幸福し、幸福担みたいな。そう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 だからそういう基本的なところは世界的に見るとすごい似てる国たち。うんなので、まあ、基本は似てるっていうことでいいと思うんだけど、やっぱりよくよく見ていくと違うところがたくさんあるので、うん、違うところを紹介します。はい、ご紹介します。一つ目の国、ノルウェー。はい。一番お金持ち、大金持ちの国。だから結局なんで金持ちかって言ったら石油なんですよね。ノルウェーは石油が出るから、オイルマネーで超潤ってるんですよ。だから人全然働かないよね、仕事。そのオイルで、前に、儲けたお金を、ニューヨークとか、そういう、不動産に投資して、だからものすごいお金を、が、こう長期的にある。で、オイルの国なのに、その、例えば、電気自動車とか、こう、やっぱりサステイナビルじゃないですけど、長期的にいろいろ考えてて、賢い国だなと思って。本当に。なんか聞いた話では勤務時間は10時から2時まで。みんな帰っちゃうんだって、2時で。ずるくない？ずるめっちゃ辛い。だけど、スウェーデンに来て、スウェーデン人たちが、うん、いや、ノルウェー人は働かないって言って、いやいやいやって思ったことお前らもだろうみたいな。そうそうそう。で、しかも、ノルウェーも、スウェーデンが前支配してたことがあって、オイル見つけちゃったよ、みたいな、こうなんか。そうなの。オイルがあるって分かる前に、ノルウェーが独立したんですね。そうそうそう。それで、スウェーデン人は結構がっかりっていうか、そうそうそう残念なことしたって、今でも言ってます。オイルマネーがある分か分かんないけど、物価がとにかく高い。北欧では一番物価が高い。国はノルウェー。スウェーデンって普通多分皆さんも旅行に来たら結構外食とかも物価が高い国っていう印象だと思うんですけど、多分世界で唯一スウェーデンが物価が安い国だと思ってるのはノルウェー。ノルウェー。そうそうそう。羨ましい。ちょっと悔しいのか分かんないけど、結構スウェーデン人ってノルウェー人をちょっとバカにしたりすることあるよね。めっちゃする。なんかいつも陽気みたいな。そう、そう。まあそのスウェーデン語とノルウェー語はほとんど方言みたいなぐらいの違いしかないんだけど、うん、その方言の感じがなんか楽しそうらしいですよね。こうなんかすごいアップダウンで、英語喋っても、あ、この人はノルウェー人だって分かるぐらい、なんだだだだだだノルウェーを一言で表すと、フリーリフトリープって、まあ自然、アウトドアか。アウトドア。うん、とにかく、まあ日本でもほら、社会の勉強、地理とかで、うん、フィヨルドっていうのを勉強すると思うんですけど、うん、フィヨルドが有名なね、場所、うん。ものすごく美しいよね。美しい。口、なんだっけ、顎が、閉まらない？開いた口が塞がらないってやつですか。顎が閉まらない。かわいい。
絶景を見にぜひ行ってみたいですね。行ってみてください。はい、でちなみにノルウェーっていうのは EU ではないんですよ、実は。あ、そう。北欧で近い国なのに、ノルウェーだけは EU に入ってないっていう国なので、ちょっと特別ですね。そうですね。まあ、お金持ちだから。そう、いらないってそんな経済圏。2番目の国。アイスランドで。で、アイスランドも EU に入ってないつながりで、ノルウェーと一緒。うん、はい。で、まあ、アイスランドって結構知らない人もいるかな？なんか、まあ、私も実は行ったことないんですけど、うん、ある？ないです。ない。写真見るとね、ものすごく綺麗で行ってみたい。ここも自然がもうね、すごくて、うん、で、火山がある島なので、そうそう北欧って大体こう山もなくて平らなイメージなんだけども、うん、アイスランドだけは火山があるから、あれがあるんですよね。温泉。入りたい。だから蛇口をひねれば温泉が出るらしいよ、アイスランド。本当ですか、うん、普通のマンションとかで。本当に人口が少ないんで、付き合う前に自分の親戚かって調べるらしいですよ。そうなの？怖っ。アイスランドの言語は、その古代北欧言語みたいなのを今でも話してて、まあ、スウェーデン語、ノルウェー語、デンマーク語ってすごく似てるのの、なんかルーツになってる言葉らしいんですよね。なんかちょっと他の国とは違う言葉みたいです。でも、その語源とかは同じ、ね。同じ。なんかいつか行ってみたいですね。はい。三つ目、デンマーク。で、デンマークを一言で表すと、ヒュッゲだと思います。とにかくキャンドルの消費量がものすごくて、あと、照明もすごくこだわってる。多分、スウェーデンよりもさらに、うん、すごい。大事にする。うん、だから、照明デザイナーとかも、あと、椅子の、うん、これもそうです。あ、そう、ワグナーとか、家具のデザイナーさんで、ものすごく有名な人とかが、いっぱいいるんですよ、うん、デンマーク。家具と照明。あと、ヨーロッパと大陸でつながっている。うんうん、さあ、どこの国でしょう。ドイツとつながっているので、北欧の、超シャイっていうわけではなくて、うん、やっぱりもうちょっとオープンな人が多かったりとか、いや仕事を一緒にやってて一番助かる。デンマーク人が入ってくれるとっていうのも。助かる？スウェーデン人とかって、やっぱり人のことを傷つけないようにとか、なんかこう問題があっても痛くないとか、こうちょっと、日本人と似てる感覚があるんですけど、デンマーク人スパーンって思ったこと、これ問題じゃんみたいな言ってくれたりとか、でディシジョンとか、こう物事を決めるときも、これがいいと思うとか、パッて思ったことを言ってくれるんで、そういうのはね。だからやっぱり大陸的っていうか、こう、コミュニケーションを積極的にするみたいな感じなの。一番面積が小さい。確かにその、ね、小さいんだよね、デンマークって意外と。山が少ない。一番ない、うん。スウェーデンも全然山がないんだけど、北の方に行くとちょっとあるんだよね、一応。でも多分デンマークはそれもないっていうか。なんかね、ノルウェーがやっぱ山は全部取っちゃって、UK で、オイルも取っちゃって。あと私これ知らなかった、調べてて知ったんですけど、親の許可があれば、何歳でもお酒を飲んでいい？ちょっとそれも言い過ぎなのかな。一応なんかね、一般的には14歳ぐらいでお酒飲むらしいんですよね。で、なんか、お店でビールとかワインぐらいの度数のアルコールだったら16歳から買えるんだって。すごい、ね。ちょっと、またさらに調べてみますけど、どうやらそういう事情があるみたいで、他の北欧諸国のすごいアルコールを厳しく制限してるのとは、ちょっと違う国みたいですね。うんはい、あと、だからデンマークって有名なものっていうと、カールスバーグっていうお酒。うん、あとは、レゴ、うん。全然違うじゃない。酒とおもちゃ会みたいな。まだけど、それは有名な。有名な2つです。2つね。じゃあ、4カ国目。スウェーデン。イエーイ。これはね、いろいろなお話をしてそうですね。思うんですけど。うん、あ、だからスウェーデンを一言で表すと、何でしょう。ラーゴン。ラーゴン。ほどほどとかね、いう意味の言葉ですけど、うん、やっぱりスウェーデン人はラーゴンが好きですよね。うん、工業生産、なんかタップトップ。うん。イケア、ボルボ、H&M、エリクソンとか、うん、もうやっぱ有名、世界でも。あとはそのスカイプとか、スポティファイとか、何、キャンディークラッシュとか、うん、マインクラフトとかの、ちょっとそういう、なんだろう。スタートアップから大きくなってた。そういう企業も結構あるから、まあそういう意味では、まあ世界的に知られてる企業が一番多いのはスウェーデンかなって思いますね。うん、そう、まああと音楽もね、うん、意外とそのアバとか、ちょっと古い。あと、90年代にカーディガンズとか知ってる？私結構年齢があれだけど、90年代ってそのスウェーディッシュポップが流行ってて、カーディガンズとか、あとロックセットとか、あとアビーチ、ね。アビーチも最近はあれで。
で、あと作曲家たちがものすごくスウェーデン出身多いですね。結構、今、アメリカとかでもヒットとか世界中でヒットしている曲も、スウェーデン人の、作曲家ね。ありがとうございます。たちが結構多いっていうのは。多い、確かに。あとは歴史的なことを言うと、一時期はその北欧5カ国を全部支配してたことがある。うん、植民地化して、どんどんスウェーデンを広げてた時があったので、うん、まあ、なんだろうね、この北欧の中ではちょっと自分たちは一番偉いっていうか強いと思ってるような傾向がちょっとある気がするよね。まあなんかやっぱりずっと戦ってきてるんで、うん、なんか兄弟みたいなね、いろんな国たちと、ね、だから馬鹿にし合ったりとかも結構し、うんうんうん、なんとライバル意識があったりとかしてますよね。そうそう。特にそのスウェーデン人とフィンランド人のなんかライバル意識がすごいのね。と私は思うんだけど、うん、なんかまあ、お互いをよく兄弟っていう風に言ってて、うん、どっちがお兄ちゃんだと思う？私、スウェーデンだ。ああ、そうですね。スウェーデン人はフィンランド人がすごい無口で何も喋らないみたいなのをよく馬鹿にしてるし、フィンランド人はスウェーデン人をなんかチャラチャラして、おしゃべり、上辺っ面がいいみたいなので、なんか、馬鹿にしたりしてる。うん、面白い。でも仲はいいとは思うんだけどね。そうですね。うん、と思います。心の底からは多分嫌ってないと思う。うんうんうん。愛があると思います。世界大戦、最近のね、第一次、第二次世界大戦に参加しなかった、唯一じゃないんだよ。スウェーデンとスイスが参加しなかったの。うん、中立でいたので、北欧の中でも他の国は巻き込まれてしまったんだけど、うん、なんかうまく立ち回って参加しなかったから、うん、それでちょっと豊かになったっていう背景もあると思います。うんうん、ね。武器を。じゃあね、鉄を売ったりとかしちゃってね。うん、はい、うん。では、はい、最後。五つ目は、フィンランド。で、フィンランドを一言で表すと、シス。知ってる？シス。寿司の反対。寿司って思えちゃいそうなんだけど、シスです。はい。これはもうフィンランド魂を表している言葉で、うん、まあ忍耐とか、なんか厳しい環境、厳しい状況で発揮させる精神性みたいなものを言い表す言葉。なんか日本人っぽいですね。そう。すごく。そうなの。なんか侍魂みたいな。侍魂、武士道みたいな。うん、そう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 。ですよ。で、結構フィンランドの歴史って、なんかいろんな国にも支配されてずっと来てたから、そういう意味で、なんかこう耐えるみたいな文化とか精神性があるのかなっていうふうに思う。うん、これ実はスウェーデンにフィンランドって650年も支配されてたんだって。知らなかった。長いよね。長い。めっちゃ。うん。ムービーのビデオでもお話しした通り、ある地域ではスウェーデン語。うん。今でも母国語としてスウェーデン語を喋ってる。だからスウェーデンに650年支配された、あとはロシアに支配されてて、で、独立してフィンランドっていう共和国になったのが1919年確か。100年前か。結構最近。うん、ついこの間100年、独立100周年記念だったから。なんか結構最近までもうずっと支配されてたから本当にかわいそう。日本でフィンランドって言ったら多分日本で結構有名なんだよね。うん、多分この間話したムーミンとか、うん、あとデザイン、デザイン、雑貨ね、雑貨の。マリメッコ行ったらアルテック。うん。うんうん、あとはサンタクロースの国とか、うんうんうん。でもこれはあれだよね、スウェーデンと取り合ってんだよね、サンタクロース。うちだ、うちだみたいな。あ、そうなんですか。でも多分なんか日本での認知度的にも、サンタクロースはフィンランドっていう感じになってると思う。サウナは人口よりも多い。そう。人口が550万人だけど、サウナの数はもっとあるんだって。だけど、一家に一台サウナとか、うん、かバスタブが日本であるぐらい。交流の場みたいな感じで、無口であんまりこう腹を割って話さないんだけど、サウナに入るとみんなこう心を開いて、もう裸の付き合いみたいなの。それもちょっと日本っぽいよね。温泉とかでさ、うんうん、裸の付き合い。ね、シャイなのにみんな裸でね、サウナ入って、そこでビジネスをするって意味がわかんない。シャイだからここだったら話せるっていうのがあるのかもね。あとはまあ言語とか民族も他のそのいわゆるスカンジナビアの国とは全然違うんですよね。私ノルウェー語とデンマーク語は、ノルウェー語はやっぱ方言みたいな感じで似てるし、スウェーデン語とデンマークは書けばなんとなく似てますよね。うんうんうん、発音すると全くわかんないけど。フィンランド人はやっぱり全然わからない。これは全然違うよね。そう、音もけど日本語にちょっと似てる感じ。うん、アジア系ってなんかそういうことですよね。まあ、だけど日本人と一番やっぱりそういった面で武士道っていうところも似てるし、うん、言葉もちょっと似てるし、うんうん、そう、なんか性格的にも。そうね、なんか似てるし、多分合うと思う。日本、フィンランド人すごい日本のこと好きだし、うん、まあ、日本人もね、フィンランドのこと好きな人多いから、相思相愛。
たいな、うん、うん、とってもいい国だと思います。はい、あとはなんか性格もその聞き上手だったり、まあ実直だったり無口、うん、でちょっとぶっきらぼうなところもあるけど、私結構その雑貨の仕事をしてて、そのスウェーデンのブランドとかも扱うけど、うん、フィンランドのブランドも最近結構扱ってて、うん、やっぱりね全然違う。本当ですか？すっごいフィンランドの人たちいい人、めっちゃやりやすい。丁寧？丁寧というかね、正直やっぱり。スウェーデンよりも？うん、スウェーデンよりも正直だし真面目。マジっすか？すごい、うん。スウェーデンって結構さ、なんか冗談言ったりとか、なんかちょっと洗練されてんのね。変な言い方なんだけど。もう本当なんかフィンランド人はね、なんか本当に素朴な感じで、本当に真面目に正直に全部言ってくれるから、すっごいやりやすい。日本人みたいですね。本当にそう。だから会うっていうのすごいよくわかるんだよね。フィンランド人住みたい。遊びに来たい、まずは。確かに。で、さっきスウェーデンの時も言ったんだけど、スウェーデンに対してすごい対抗心を持ってる。なんかまあ、スウェーデンが一応お兄ちゃんっていうことは認めてる。うん、だけど、その、だから、なんか負けたくない意識がすごくて、アイスホッケーとかの試合で、フィンランド対スウェーデンとかなると、もうすごい燃え上がり方が。いつもおとなしいのに、その先だけは、わーみたいな。というわけで、北欧5カ国を、似ているところ、違うところ比較してみました。いかがだったでしょうか？またね、このシリーズは、例えば、なんか一つだけピックしたりとかしても、そうですよね。はい、またどんどんやってみたいと思うんで、これ知りたいっていうことがあったら、ぜひコメント欄お願いします。お願いします。今日も最後までお付き合いいただいてありがとうございました。また次週お会いしましょう。ヘイドー！ヘイドー！